もしあなたの憧れの芸能人が裏で犯罪を犯していたとしたら、2021年7月18日、とある女子大生の SNS の投稿によって中国中が騒然となったんです。投稿したのは北京市内の大学に通う女子大生ドゥ・メイジン。投稿にはとある有名人の卑劣な犯行が暴露されていました。2020年12月、ドゥはミュージックビデオの面接を受けるためある男の自宅を訪問。しかしドゥは男に無理やり酒を飲まされ意識を失ってしまったんです。そしてそのまま彼女はベッドに運ばれ性的な被害を受けたというんです。この投稿が注目を集めた理由は加害者の男の正体にあるんです。男の名前はクリス・ウー。なんとこの男は5000万人以上のファンがいるトップアイドルだったんです。中国のトップアイドルクリス・ウーが起こした最悪のスキャンダル。人気絶頂にあった彼はなぜ卑劣な犯行に及んだのか。そこにはアイドルの仮面の裏に隠された腐った本性があったんです。おそす、マジでアメリカに行きたいケンちゃんです。蜜がたっぷりのお芋を食べたいお芋やみこです。パクパクパク。本日皆様にご紹介するのは中国のトップアイドルが起こした最悪のスキャンダル事件についてなんです。こいつね、本当にゲスすぎるやろって思ったんですけど、まずはですよ、被害者のね、ドゥ・メイジュがそもそもトップアイドルのね、クリス・ウーの自宅になぜ訪問できたのか、そしてすることになったのか、その経緯から見ていきたいと思います。トップアイドルのスキャンダル。遡ることおよそ半年前の2021年7月のこと。中国の北京が今回の舞台。北京市内の大学に通う女子大生ドゥ・メイジュの暴露により人気アイドルクリス・ウーの裏の顔が明かされたんです。彼の名前は日本ではあまり聞きなじみがないかもしれないんですが、韓国と中国を中心に絶大な人気を誇るアイドル。クリスは韓国のアイドルグループエクソの元メンバーで、エクソ脱退後は中国に拠点を移して芸能活動をしていたんです。またクリスはカナダ生まれの中国人ということもあって、韓国語、英語、北京語、広東語と4カ国語が話せるという強みもあったんです。4カ国語って言いづれんだ。さらにソロとなってからは発表した楽曲では歌唱とともに作詞作曲プロデュースにも参加するなど多彩な才能を見せていました。このようにルックスだけではなく才能もあって頭もいい、そんなクリスに中国の若い女性たちは熱狂。あっという間に中国アイドル四天王と言われるほどのトップスターの一人に上り詰めたんです。ファンの数は少なくとも5000万人はいると言われ、年間20億円以上を稼ぐというんです。5000万人って名前出していくかもだけど、よりすごいじゃないの。それちょっとよくないよ。じゃあ P を入れといてね。ジャニーズ。中国はね、14億人も人口がいるんで、5000万人っていうフォロワー獲得みたいなのできなくないんでしょうね。はいはい、まあ想像つかないですね。そんなね、スーパースターのスキャンダルっていうことで、もう中国全土も騒然となったんです。一方、被害者のドゥ・メイジュは事件当時17歳、芸能界を夢見る高校生でクリスのファンだったというんです。そんなドゥがどうしてトップアイドルクリスの自宅を訪ねることになったのか。そこにはファンの心をもてあそぶ卑劣な手口があったんです。それは2020年末のこと。ねえ君、ミュージックビデオの面接したいからクリスの部屋に来ない？そう言ってドゥに声をかけてきたのはクリス・ウーのマネージャー。私クリスの自宅に行けるの？しかもミュージックビデオの面接ですって？クリスのファンだったドゥは天にも昇るような気持ちだったというんです。まさかそんなチャンスが訪れようとは想像もしていなかった彼女は二つ返事でクリスの自宅を訪れたんです。そこでドゥはお酒を勧められるんです。でも私まだ未成年だから。いいじゃない、ほんの少しだけだよ。こうして飲酒を強要されたドゥだったんですが、それでもまだ面接があることを信じて疑わなかったと言います。そうして断ることができないままお酒を飲んだドゥの意識は朦朧となり、そのまま眠ってしまったんです。しばらくして目を覚ましたドゥは裸でベッドの上にいました。その隣にはクリス・ウー。そう、なんとトップアイドルクリス・ウーは未成年だったドゥ・メイジュを寝ている間に抱いたんです。青年に無理やり酒飲ませてクソ野郎じゃないの、本当に。卑劣のね、極みみたいな事件のドゥの告発はすぐにね、地元の新聞紙も取り上げられたんです。それによってクリス・ウーの余罪が明らかになっていったんです。まだ被害者いんの？クリスの余罪。ドゥの告発内容が新聞に掲載されると同様の被害を訴える女性が相次ぎました。その数なんと26名。そんな彼女たちはいずれもクリスのファンで、キャスティングのための面接においで僕の自宅でファンミーティングを開こうよなどと言われ、夜遅い時間に呼び出されたそうなんです。そうして呼び出したファンに飲酒させた後に無理やり行為に及ぶというのがクリスの常套手段だったといいます。マジでこれ一大スキャンダルじゃないのよ。日本でこういうことがあったとしても、いろんな芸能リポーターが飛びつく話じゃないのこれ。実はね、最初はそうでもなかったんです。ドゥはですよ、実はこの世間が騒ぐ数ヶ月前から SNS 上では発信はしていたんです。
ほしかしなかなか話題に上がらなかったんです。何大した騒ぎにはなっていないにしてもクリス・ウーガーも黙ってはいませんでした。そこで火消しにかかるんですが、その対応がまた最悪のものだったんです。まずクリスは自分に不利なニュースタイトルを削除するなど裏工作を、そしてドゥの弱みを握るためにドゥが通う大学内で噂を集めたそうなんです。気持ち悪いなやり方。さらにクリスは自分のファンを利用してドゥの悪い噂をネットで流しました。その内容はドゥが多くの芸能人と体の関係を持つ恥知らずの女だというような根も葉もないものばかり。その上ドゥに SNS の投稿を取り下げて謝罪したら金銭的保証をするけれども応じなかったら脅迫罪で訴えるなどと脅したんです。もう全部ダセーな。これらの対応に当然ドゥは激高、さらなる反撃を決意したんです。そこで彼女は決戦書と題した非常に過激な内容の告発文をネットで公開。そして決戦書を見た世間の人々は驚愕。それによってこの事件は中国中の注目を集めることになったんです。ファン利用するわ、金物言わしてもみ消そうとするわって、ゲスの極みじゃない、ここまで本当にクリスのゲスみたいな本性が暴かれてはいるんですけど、さらにこの決戦書によってですね、クリスのもっともっとゲスなとこが世間にどんどんバレていってしまうんです。決戦書。2021年7月18日、ドゥメイジュはクリス・ウーの犯行の全貌を記した文書、決戦書をネット上で公開。見た目だけ取り繕って中身は本当にクズ男。まさかこんなことをする人間だとは思いもしなかった。私たちが何かいけないことでもしたの？どうしてこんなにあなたに苦しめられなければいけないの？こう書き出された決戦書は衝撃的な内容が続きました。まずクリスから性的暴行を受けた女性たちの中に未成年者がいたことが書かれていたんです。そしていずれも否認もせずに行為に及ばれたこと、性感染症をうつされた女性がいたことや中絶した女性もいたことが暴露されたんです。さらにドゥの告発を知ったクリスが他のファンを使ってドゥの悪評を広めていたこと、被害者の女性たちに金をつかませて口止めをしていたことなども明かされたんです。全部最低。そして決戦書の最後でドゥはこう宣言しました。24時間以内に芸能界引退を発表して直筆の謝罪文を公表し中国を立ち去れ、さもないと決定的な証拠を出す。このようにトップアイドルの爽やかなイメージを覆す過激な告発文によって爆発的な話題を呼ぶことになったんです。いやクリスマジでひどすぎても弁護の余地ないじゃないのよこの人。決戦書の告発でドゥは中国中の女性たちから圧倒的支持を得たんです。このような告発をすることはとても勇気のいること。中国の女性たちの中には女性がこんな告発をすれば尻軽女と見られてしまうという風潮があるんです。しかしドゥのこの勇気ある告発はこれまでの風潮を打破したんです。またこの事件の数年前には地方の有力者による強姦事件で死刑の判決が出たことがありました。それ以降今回のような性犯罪に対する厳罰を求める声が高まっていたという時代背景も彼女を後押ししたんです。しかしドゥは決戦書を公開する以前から SNS や新聞で告発していたのに、どうして突然世間の話題を集めることになったのか。そこにはドゥに協力した人間の力が大きく関わっていたんです。この決戦書なんですが実はドゥが書いたものではなかったんです。実はドゥが SNS などでクリスを告発しているのを見ていたライターの協力がありました。彼女のやり方じゃ世間の注目は浴びられない。大スターの犯罪を世間にさらすにはやり方がある。ライターがこう考えたのには中国ならではの特殊な事情が関係しているんです。中国ではメディアが政府の厳しい管理下に置かれているためソーシャルメディアでの暴露が用いられます。しかしそこでは毎日多くの情報が氾濫しているため人目を引くどぎつい内容でないと埋もれてしまうという事情があったんです。そこでライターはドゥに自分の案を持ちかけました。そうして書かれた決戦書にはフレーミングという手法が使われているんです。フレーミングというわけで本日のメトラキーワードフレーミングについて。インターネット上でのコミュニケーションや議論において相手を罵倒、侮辱したり挑発して激高させようとする文章のことをフレーミングというんです。今回火種を作った決戦書にはクリスが未成年の女性も毒牙にかけていたこと、性感染症をうつされてうつ状態になった女性もいることなど多くのどぎつい内容が盛り込まれていました。こういうどぎつい内容の文章をフレーミングというんです。なるほど。決戦書ではめちゃくちゃフレーミング使ってたわけだこれが。そうなんです。情報がね溢れる世の中では特に SNS 上においてはね、このフレーミングという手法が、結構使えたというわけなんです。こうしてドゥの告発はバズるコツを知り尽くしたプロの協力によって見事に世論に火をつけることに成功したんです。同時にこの告発は警察を動かすことにもなりました。それによってトップアイドルクリス・ウーは悲惨な末路をたどることに。いやよくやった
ったわよ、ゴーストライター。でもこれさ、俺ちょっと炎上させるために話持ったとかさ、結構モリモリにやっちゃってることもあんじゃないのって疑っちゃうけどね、私。中にはね、ハニートラップだったんじゃないかみたいな声ももちろんね、あったんです。でもですね、決戦書の中のね、文章はもちろん過激な文言がね、過剰にもうめちゃくちゃ入ってたんですけど、ただ他のね、被害者の証言とかね、クリスのね、対応とかを見ていると、これはどうやら本当なんじゃないかっていうね、そういう流れになってたんですよ。まあ確かに。もみ消されちゃってた可能性もあるからね。さて、この後クリスは一体どうなってしまったんでしょうか。トップアイドルの最後。ドゥ・メイジューが決戦書を公開してすぐに事態は急変。スキャンダルが明らかになる前のクリス・ウーはブルガリやポルシェ、ルイ・ヴィトンなど15社以上の有名ブランドのアンバサダーとして契約していました。しかしドゥの告発の後のわずか24時間後、自社ブランドが傷つくのを恐れた全ての企業はすぐさまクリス・ウーとの契約を解除。さらにそれだけにはとどまらず、クリスの出演映画、出版本、楽曲まで全てのコンテンツの販売が差し止められたんです。いや、さすが中国って言っていいのかわかんないけど、徹底的にやるよ、あれめちゃくちゃ。日本でもね、芸能人がスキャンダルを起こすことはまあ結構あるんですけど、さすがにここまでね、やってる例っていうのはね、あんまり聞いたことないですよね。さらに決戦書を見た女性アイドルグループ SNH48 の元メンバージャンダンさんも次のように証言しました。私もクリスから誘いを受けたことがあった。女性は気をつけて。それをきっかけにクリスに関する暴露があちらこちらから浮上していき、もはや収集不可能な事態に。そしてついに2021年8月16日、クリス・ウーに正式に強姦容疑での逮捕状が出るんです。しかし実はクリスは莫大な資産を持つ権力者であると同時にカナダ国籍の外国人という二重の特権を持っていました。そのため逮捕を免れるのではと予想する人もいたんです。ところが最近の中国の世論を見る限りでは、上級国民は恵まれているといった庶民の怒りを買わないためにも実刑が課せられるのは確実だと見られているんです。実刑の場合クリスはどうなるのか。中国では強姦罪に対する処罰が厳しく、暴力や脅迫を伴う強姦罪に対しては3年以上の懲役が課せられるんです。被害者に14歳未満の女性が含まれていた場合には懲役10年以上、そして犯行があまりに悪質な場合には死刑の可能性も。ネット上ではですね、クリスはもう虚勢した方がいいとか、クリスはロリコンの韓流アイドルだとかね、もういろんなことを書かれてるんですね。言い放題のことで。ファン5000万、年間20億円を稼ぐトップアイドルからの転落劇。クリスの罪の代償はあまりにも大きいものでした。クリスは何でもお金で解決できるとか、自分は何をやっても許されるんだと大いなる勘違いをしていたのかもしれないんです。この事件はドゥの勇気ある告発で犯罪が明るみに出たことで犯人逮捕に至りました。しかし被害者となったファンの女性たちの夢を利用した悪質な犯罪。クリスがどんなにその罪を償っても彼女たちの心と体の傷は癒えることはないんです。